皆さんこんにちは、しゃべろにします。日本語で動画作るのは初めてなので、時々ぐちゃぐちゃなこと言うかもしれませんけど、それはさとき、今日は友達にもらった携帯を直す動画です。結構シンプルな動画なので、楽しんでください。では。
動画の最後までご覧いただきどうもありがとうございます。これからももっと携帯の修理関連の動画は作ろうと思うので、どこか上達できるところがあったらコメント欄にお願いします。よかったんじゃねと思った方はぜひご登録お願いします。では、さようなら。バイバイ。